おはようございます。ジャックポットです。今日はゴールデンウィークの初日、受付は8時半からと聞いてたんですが、いやもう並んでますね。平成最後のキャンプをするならばと、日本で一番有名なキャンプ場に来ました。あいにくの天気なんですが、めげずに富士山と焚き火を堪能していきたいと思います。どうぞ最後までお付き合いよろしくお願いいたします。はい、設営が完了しました。さすが山の天気は変わりやすいですよね。晴れたと思って喜んだのもつかの間、テント設営中にどんどん天気が悪くなってきました。今回グランドシートは敷かずにコットで過ごしたいと思います。あと麓っ腹は風が強いと聞いて、張り綱を初めて全てにつけました。今日はこんな感じで楽しんでいきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。You get ちょっと曇ったやんか。ワンモアワンモアワンモアワン曇モアったやん。一発でいいかな。紐が。大瓶です。やばい。乾杯。ブルーが出た、ブルーが。おー、すごい。すごいね。